どうも、激辛ジョニーです。今日もみんなの新品をつけちゃうぞ。やってきました。はい、というわけで今回ですね、上野にありますインドパキスタン料理専門店デリー上野店さんに来ております。こちらにはですね、カシミールカレーというね、激辛カレーが楽しめるということで今回やっていくんですけれども、なんとですね、このカシミールカレーというこの発祥はですね、このインド、デリー上野店になります。一応ですね、1956年に創業された、歴史ある、もう70年近く、営業されている歴史あるお店にです。カシミールカレーというのはね、なんぞやという感じですけれども、まあ特徴を言うとね、刺激的な辛みが、特徴になります。一説によるとね、ホームページを見るとね、インドカレーより辛い、もう本場の、カシミールカレーです。はい、で今回ですね、このカシミールカレーそのままでも辛いんですけれども、3段階分かれています。ホット、ベリーホット、ベリーベリーホットということで、今回このベリーベリーホットに挑戦していきたいと思います。それでは早速、行った人の感想を見ていきましょう。朝からもらった銀座デリーの最上級激辛カレーを食わされて、辛い、やっぱ激辛好きは舌壊れてるわ、痛くて味しないもんと、こういうことでね、これね、なんか銀座にも支店があります。一応銀座とか、にも支店があるんですけれども、まあ本当にね、こう激辛好きにはたまらない、そのカシミールカレー、今回このね、秘密に迫っていきたいと思います。それでは早速いきましょう。レッツゴー。来た、こちらがカシミールカレー。いただきます。カシミールカレーさん、ベリーベリーホット、お手並み拝見です。まあそうですね。ちょっとまずスープからいってみましょうか。いただきます。サラッとしてますね。これはベリベリ、非常にこう刺激的な辛みがあるんですけども、なんかね、すごくコクも感じますね。これは美味しいわ。うん、これうまい。ちょっとご飯と合わせていきましょうか。これって どうやって食べるんですか。これ全部これかけちゃうわけですかね。レードル、あ、これをレードル、はい、これでこっちにかけて、まあ、この、まあ、好きなように食べて。あー、なるほど、これレードルっていうんですね。はい、あー、なるほど。これは美味しいな。うん、チキンが柔らかい、これうまいですね。うん、辛さのこのカシミールカレーですけれども、なんかね、創業当時はね、もともとこのカシミールカレーっていうのはこれなかったんですけれども、なんかこう長年ね、この営業しているうちになんかね、もっと辛いカレーをという要望に応えて、このカシミールカレーが、出来上がったそうで、うん、しっかり辛いんですよ、美味しいですね。うまいな。これキュウリ。キュウリですね。キュウリですね。先ほど食べログ名店のあれだったんで、非常に美味しいです。
この黒さを出すためにこれね、これとカラメル、カラメルがね、このスープに入ってる。ちょっと待って、後半戦差し掛かってましたけども、これ舌へのダメージがビリビリと口の中がしびれてまいりました。確かに心地よい、心地よい辛みですね。激辛好きにとっては、はい、やっぱね、あの豊富な、スパイス、いろいろなスパイスを使ってるんで、体の内側から温まってまいりますね。カレーはね、このたくさんのこのスパイスを使ってますから健康的ですよ。ほんとこうスパイスはね、もうスーパーとかで手に入る漢方薬みたいなもんですから、毎日食べても飽きないですし、健康的にもいいよね。玉ねぎ、玉ねぎですね。こちょこちょ加えていきましょう。このカシミールカレーはもう、この当店で一番人気のメニューになってますね。うん、ちょっと最後こうラストスパートかけていきたいと思います。それでは辛さレベルの発表していきましょう。デリー上野店さんのカシミールカレー、ベリーベリーホット、辛さレベル、じゃらららら、じゃん、辛さレベル 5.5 でーす。ありがとうございます。はい、5.5 になります。はい、まあ冒頭申しました通り、このカシミールカレーというのはもともと激辛で刺激的な辛味の持った特徴のカレーになるんですけども、さらにね、辛さが3段階選べるということで、今回のベリーベリーホット、ね、まあその名にふさわしい本当に激辛カレーでした。はい、ただね、スープ自体はね、こうさらっとさらさらシャバシャバした感じだったんですけど、初めてですね、まあスープカレーみたいな感じでしたけども、辛いだけかなと思ったんですけども、しっかりねコクもあり味の深みのあるカレーでした。はい、初めてでした。カシミールカレーはこの上野、デリー上野店が発祥になってますね。70年近く営業されてる、老舗さんなんで、ぜひね激辛マニア、カレー好きな方は、行かれてみてはいかがでしょうか。という感じでね、今回これで終了していきます。激辛ブログ等々ツイッターで、更新してますんで、ぜひ、チェックの方よろしくお願いします。それではまたお会いしましょう。またねー。